2019年、新型コロナウイルス感染症の約3年に及ぶ流行により、感染への不安が子供の精神的ストレスとなり、うつ病の患者及び母親の精神負担が増加、パンデミック防止の行政からの指導があり、人が集まる社会情報交流の場は封鎖、テレワークへの切り替えなどによる行動範囲の縮小、感染への不安などで人々の精神的ストレスは増加、飲み会やライブ、観光などの自粛で人と人とのつながりが強硬的に抑圧され、経済産業面においても著しく低下した。全国様々な場所から人が消え、情報制限がかけられ、メディアはこぞってコロナワクチンを煽り、人々のストレスはピークに達した。当時行政の指導に違反しようものなら魔女狩りにも似た社会からの抹殺、吊るし上げ状況に人々の心は危険で荒んだ状況となっていた。コロナと診断され亡くなった方とは感染を理由に面会もできないまま、衛生上の理由によりまとめ火葬とされ、遺族に引き渡され、遺骨も本人でない状況があったという。そんな状況下で、大阪の観光名所新世界では人っ子一人歩いていない日々が続いていた。ライブハウスは人が集まるから集団感染の原因ではとマスコミが、感染者が出た某ライブハウスに殺到、魔女狩り的な報道が始まった。それを機に音楽の場や人々の情報交換の社交場は抑圧的に奪われ、ほとんどのアーティストが現場発信の自粛を余儀なくされていった。人が全くいなくなった大阪の新世界、そこから111人のイマジンのストーリーは、新世界で活躍するミュージシャンたちによって始まった。ライブハウスの場が封鎖されたことを機に、危機感を抱き、いかなる場合でも音楽や言葉を発信する場を奪われてはならないと、自らの存在意義を掲げて、手始めに少人数で多くの人へ届ける手段を考え、ネットFMスタジオを畳3畳ほどの間に手作りした。絶対に音は止めさせない、これがスローガンで危機感だった。目に見えない何かが動いてると感じたし、人々は今までと真逆のことを言い出し、その異常な様相に気づかない、吊るし上げる自殺者まで出る始末、死に目にも会えない家族、何かがおかしい、ミュージシャンとして言葉をコントロールされ奪われてはならない、どんな時代においても発信する術を準備しておかなくては、そう思った。そしてそこには意味のある魂のようなものが必要だと感じていた。そのタイミングで新世界と真剣に向き合い、過去現在そしてこれからの未来へ向け取り組んでいる新世界聴会連合会の近藤会長との世間話が、111人のイマジンを始めるきっかけとなった。新世界に生まれ育ち、普通の街へと憧れる、せめてこれからこの街に生まれ育っていく子供たちには、酔っ払いが腕試しに喧嘩したりする怖い街ではなく、デートするなら新世界、女の子が一人でも歩ける街、これからの子供たちにとって自慢できる大阪の街、新世界にしたい。僕らは新世界に流れてきて救われ感謝をしている。新世界へ感謝の形として、コロナ禍を乗り越えてきた新世界の人々の過去、現在、未来を綴って、タイムカプセルのように歴史を記し託し、子供たちの発展を願って始まった計画です。新世界111周年にちなんで、111人のイマジン、つまり111人のイマジンとは、新世界で活躍する音楽家たちが集い、コロナ禍を乗り越えた新世界111人の過去現在未来をネットFMから配信し、差し製本とし、次の世代に託し残すことを目的としたタイムカプセルなのだ。新世界で立ち並みをやっている桑田君と言います、お店の場所は、新世界ちょっと外れた恵比寿東1-1-14動物園のちょっと手前です。新世界を選んだ理由は、もともと働いてたのが難波の居酒屋で働いてて、さすがに難波でやるわけにはいかないので、それでもって昼間飲みに来るお客さんがいて、で難波に近い場所でいつも楽しい街っていうので新世界を見つけました。ずっと大学の時に東京に行って、そこからずっと演劇をしてて、さすがに年になってこれあかんすなっていうので帰ってきて、介護の仕事をしようと思ってお医者さんのところに行ったら、そのまま事務の親御さんのことになって事務長をずっとやってたんですけど、ちょっとさすがのそのお医者さんのところにおるのは良くないなっていうことがあって、
じゃあ自分で何かしようと思った時に飲食店やろうと思って、南波の居酒屋でそれ始めて、で独立したって感じです、この中はどっちかというとうちコロナ始まってからオープンしたんで、はい、まあまあそんなに悪い思いではないんですよ。どっちかというとまあもう途中から無視して開けてたんで、まあまあ来ていただけるっていうので、まあちょっと得したかなって感じですよ、ね、僕中学高校がすぐそこなんで、まあ、上がったところなんで、中学高校の時に学校終わってからゲーセンが安いので、もう降りてきて新世界でゲームしてたっていう思い出ですよね。まあ、賑やかな街、賑やかな街っていうか、親からは行ったらあかんって言われてた街ですよ。ただゲームが安いんで来てたって。ここどう思ってたかな、汚い街汚い街と絡まれるから、そういうのを気をつけるけど、ゲームを安いから来るっていう。であんまり逆に何やろ、そのあんまり変なやつも来ない、自分らの学生同士の絡んで不良のようなやつらはなかなか新世界に来ないから、まあ、その遊ぶにはちょっとええかなっていう感じですよね。でも全然違いますね。優しい、優しい人はいるけど、いろいろみんな仲良くないよなっていう。多分1999年やったと思う。2000年になる前にした。きっかけは昔演劇一緒にしてました。されてた人です。そうです。どんな女性なの？どんな女性？恋愛ですよね。恋愛ですよ。だから一緒に演劇してた人やから、ずっと一緒にやってた。そのまま付き合って、そのまま演劇をやめても結婚することにしたからって言って、僕が大阪に来たから、そのまま、あ、じゃあしようって言ってした。はい、ということでね、はいはい、これちょっと25号線なんですけど、天王寺からね、うん、ちょっとこう新世界に降りてきたところの、うん、ほんとね駅にね、あのお店があります、うん、はい、はい、うん、ちょうど動物園の横になりますかね。そうです、うんうん、かなりね、赤裸々な話していただいたと思うんですよ。うん、新世界のね、外から来られたっていうことで、こう、新世界のこう、ちょっと昔のイメージでお話をされてたところがありましたね。そうそう、うん、昔のイメージやけどね、あくまでだいぶね、今新世界変わったから、うん、でも、こういう街やったなと思って、うん、一回じゃあ、ここでちょっと、二曲ほど聴こうかな。曲でも、曲行こう。曲行きましょうか。はい。はい。ミクのすぐそばに、原千尋の黒猫の道です。はい、それではどうぞどうぞどうぞ、どこまでどうぞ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 。
ということでね、はい、この日は確かロケのインタビューが、はい、直之君と、はい、藤木ちゃん、はい、原千代ちゃんやな、はい、2人がやってね、どうでした？うん、いやー、もう僕はですね、はい、もともと大学の時も演劇もされてたということなんですけど、クワさんのもうイメージがね、もうスパスパンって何でも言っていただけるんで、気持ちいい部分とヒヤヒヤする部分がいっぱいあって、やっぱ当時のね、そうなんですよ。ちょうどほんまにこのリアルを、お届けできてるかと思うので、はい、すごいどっしり構えた、店主の方だなと思いましたね。そうですね。不思議ちゃんはどうやった？不思議ちゃんは。そうそう、私ずっと恋の話ばっかり質問してて。恋の話だ。恋の話だ。奥様とのね、慣れ初めとかね、なんか、同じ劇団にいらっしゃって、そう言ってで、なんか、大阪まで一緒に来て、結婚しよう、みたいな。結婚普通にした、みたいな。羨ましいな。ねえ、いいな。何それ何いいな。時間がこもってるんですよ。しみじみしてた、ね。時間がこもってるんですよ。はい、何言うか忘れてないか。ね、ナンバでもともとお店されてまして、うん、はい、そう、居酒屋さん。で、今回独立して、新世界に来られたということで、うん、ちょうどコロナの真っ只中にお店を開けられてたということで。コロナの真っ只中にお店開けると不利っていう。一節やったけども、ね、違うかったね。そうそう、なんか、ね、ずっと開けていらっしゃって、うんうん、むしろお得ですみたいな感じで言ってはりましたね。うん、いや、やっぱ当時お店もやっぱ困ってたと思うんですよ。その開けてるお店と閉めてるお店があって、うん、その、なんかこう、いろいろその行政の指導。文句、ね、言われたりね。あ、いや、そうですよ。そうですよ。7時。ね、までしか飲めませんみたいな。居酒屋の飲まれへんってどういうことみたいなね。そうそう、いっぱいありましたよね。いや、ありましたね。今ではもう当たり前になってますけど。そう、もうその辺で飲んでるみたいな。もう当時はね、当たり前が当たり前じゃなくなった日でしたから。まあでも、あれじゃない、周りの店が開けられへん間にこう、開けて、逆に、ここだけでも開けとかなあかんとかさ。なるほど。いろんな思いもあったやろしさ。そうですよね。いろんな形があるわね。まあ、肩や締めなあかんけど、これだけなんで開けてんねん。まあ、いろんな意見がね、確かに。そういう、まあ、いろんなものが全部一つの街の中にあって、また、なんかそういうストーリーっていうのができていくかもしれませんね。そうですね。でも、あそこ飲みに行ったことあるよね。あります。ね。あります。あります。あれ？お兄はなんか知ってたんですよ。僕はね、タイミングなくて、まだないんですよ。そうなんですか。まだ飲みたことはないですけど。じゃあ、この取材の日が初めて行ったってことですか？なんか外からはいつもなんかお客さんいっぱいやなっていう。いっぱいや。お店のイメージがすごくあってね。もうみんな飲んではるみたいな。女の人とね、マスターがさっきの。そうそう、さんと。出はんねんけど。あれ、人が奥さんか？どうなんですか？おかしいこと言えるのか？なんかね、そこでやられたことであれやから、ね、基本ね、二人でこう、うん、旗ね、うん、されてますもんね。ちょっと謎です。飲みに行ったら聞いこうかな。聞いた方がいいかな。でも気になる、でも気になりますけどね、なんかね。気になるな。気になります、ね。まあでもそういうふうにね、はっきり、話される嘘の、ね、うん、のない方なんで、後半、ちょっと、半分気合い。半分気合い。半分気合い。半分気合いやけど、まあ、これが、なんか、イマジンの、なんて言うんだろう、ちょっとドキュメンタリーというか、なんか、リアルなところかなっていうことで、まあ、そうですね。ちょっと、行こうと思いますが。はい。知ってんのは知ってるけど、多分、他人事って感じかな。やっぱ、あっちの方行ったらあかんねや。あんま行き過ぎたらあかんなって感じかな、うん、いや、多分うちね、うちのおばあちゃんが天下茶屋なんで、家からこうおばあちゃんのところに行くときに車で行くわけじゃないですか、
そうすると西成通るときにうちのだからうちの結局お母も西成出身やからこの辺で車止まったらあかんからゆっくり行こうなとか向こう側は避けるけど別にこっちのことは何も言えへんからだから新世界と西成っていうのは僕の中であんま結びついてないあなかったですね一応バー太郎さんに一緒、と一緒に参加させてもらってるんですけど、まあ、結局新世界に人が来てくれないとうちら飲食店やから客が増えないんでだから別にそういうことで積極的に参加させてもらおうと思ってるんですけど もう好きな女の方が圧倒的に今の方が好きですよね、はい、それはもうお店行ってる限りやっぱりその町に愛着が湧くから昔はこう遊びに来る町だったとか別に今も生活の基盤というかそうほとんどここにいるんで、はい、結局その時は知らないんで、はい、そうですよね、はい、だから何とも言えないんですけどもう始まったところがもうスタンダードっていうところで、そうですね、だからちょうど初めてやるし、はい、誰も新世界に知り合いがいないんで、はいまあ、ちょうどいいかなって感じですよね。一番下から始めるんだけど、はい、どんどん増えていくと。ただインバウンドでどれぐらい来るかっていうのが予想もつかないですよ、全然。今現状は何かこう感じられる部分現状、うちほとんど、はい、ここから向こうの人が夜飲みに来る店なんで、ほとんど外人の方は来られないですよね。雑多な街でいてほしいなと思います、ね、あんまり整理されたくないっていう、まあ、この中で育ってる子供は知ってるけどみんな仲がいいんでそのままいてほしいなって感じですよねなるほどどんどん減ってきてるみたいけど残すものは多分何もなんやろ街を残してたらいっちゃうかなもっともっと楽しい町にしてくださいと、まあ、作られた町はやめて整備されたここにこんなん置いたらええやんとかそういうのはやめてほしいから頑張ってくださいかな楽しい街なんで、でも夜が結構早いんで空いてる店を探して行くと楽しいと思いますはいということではいねもうだんだんとね話あるからね、はい、なんて言うんだろうね早いのよね展開がね早いですよねサクサク、うん、夜が早いのが今の新世界はって言ってはったけど、はい、昔はね、うん、新世界ってね朝方多かったですよ。ずっと入って、いろんな店入ってて。そうでしたよね。めっちゃいいじゃん。僕はでも朝の4時ぐらいに飲みに来て、昼ぐらいまで飲んでたよ。確かもうずっと空いてますね。空いてた。朝飲んでから言ったらあかんねんけど、その、どこかた行くおっちゃんとか。はいはいなるほど。出勤前にね、飲みはるんですね。うん。パチンコのプロもね。なるほどね。ああ、ちょっと一息ついてる。出勤前に。感じだと覚えてるなぁ。なんか。うん。沼田これ25号線出てきた。はい。これも覚えてもらってね。25号線。好きやねん。好きやねん。すごい惜しかった。おばあちゃんが天下茶屋にいらっしゃって、そう新世界になんか向かう道中では、西成では車止めたらあかんけど、新世界とはなんか結びついてないっていう、ね、西成と新世界は結びついてないっていう話をね、なんかそんな印象でしたね。されてましたけど、まあ今の新世界の方が圧倒的に好きって。そうそう。いうね、言葉で。今の新世界好きって言ってた、ね。まあ生活の基盤でもあるし、みたいなことを言って、愛着がね、湧くって言ってましたね。ちょっと、またほんなら曲いこうかな。はい。誰の曲ですか、はい、はい。次はちょっと椎名司の曲を、はい、と、はい。関西軽音楽クラブオーケストラ、
我々のバンドですね。はい、我々たち。我々たちとは。はい。まあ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 。じゃあ2曲続けて、はい、聞いてください。はい。見てください。どうぞ。聞いてください。どうぞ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 。追い求められなかったあの夜を思いながら今日も寝る世界で活躍する音楽家たちが集い、コロナ禍を乗り越えた新世界111人の過去現在未来をネットFMから配信し、差し製本とし、次の世代に託し残すことを目的としたタイムカプセルなのだ。また毎月第2土曜日は新世界かける B にて有志ミュージシャンたちによるミニフェスを毎月開催しております。音楽の力で街を元気に、街に感謝をと頑張っておりますので、
ぜひお立ち寄りくださいね。はい、ということで、はい、もう黙ってるんですけど、彼女が喋ってますからね、今すいません、すいません、すいません、すいませんね、はい、黙って喋ったら、めっちゃ早口やる、腹話術か、違いますよ、すごい上手いな、それやったら、それ日見てたんですけど、ということでね、今日はね、今までのイマジンのパターンとちょっと違うけど、これ考えたもでも1年前やよね。そうですよね。ちょっと夏くらいですよね。まだね、人がパラパラちょっと増えてきたぐらい。そうそう。でも全然行けなかったですね。そうよ、1年ちょっと前はまだ人いなかったもんね。いなかったですね。ちょうどあのお祭りもね、あの昨年からやっとできたからっていう。そういえばそうでしたね。この取材してからのこの一年は濃いよ、はい、新世界という街にとってものすごい変わった、うんうん、あっという間もなんか3年ぐらい、ま、なんか経ったぐらいぐらいのまあ気持ちはこの1年でね、めっちゃ人いるもん。だってこの時は荒川さんは、うちの店には外国人が来ないから、うん、全く来ないですね、言われてましたね、けど、うん、この間前撮ったら外国人だらけだけ今となってはね、確かに、まあ、変わりましたね、思いますね、確かにね。一人ちょっと聞いていこうかな、うん、まずじゃあみくちゃん、はい、その1年前と今の新世界、うん、どう？いやほんまにその人の多さみたいなのは全然変わりました、うん、まあ、外人さんもそうやし、まあ、観光客の人、うんがもうとてももう溢れててやっぱ賑やかさが全然違いますよね。なんかお店にとってもね、いろんな人が来てくれてるのすごく嬉しいだろうし、うん、だからね、中国とか韓国の人が多かったのに、はい、ヨーロッパの人増えましたね。あー確かにね、来ますよね、増えました。はい、今度は椎名ちゃんは、はい、いやあの頃はほんまに誰も本当に歩いてなかったじゃないですか、うん、もうそこに比べて今はね、ほんと先ほども言ってましたけど、いろんな人が通ってまして、お店にもこの間行った時はですね、外国人の方がですね、アニメの話をね、うん、店長とされてて盛り上がってたんで、すごいそういう部分とかも変わってこられたんじゃないかなと思っております。はい、千尋ちゃんはどうですか？いやー、でもまあ日本人より海外の人今多いですからね、この辺とかでも。たまにね、見たらありますね、そうそう、そういう時ね。駅前とかもすごくて、日本人探す方が大変みたいな、むしろ。ちゃんと、この辺りをね。ちゃんと普通の話できるやん。一瞬俺めっちゃだった今何が来るかと思ってたら、はい、ね、もう当時、まあ、残念ながらね、お店も閉めたところもあったんですけど、まあね、この中そうですね、もう今本当に移り変わって、お店閉まってるお店逆にないんちゃうかなって思うぐらい、まだ、はい、まだ次回、はい、また次回、はい、会いましょう。 OK です。それではさよなら。